今日さ、ボイスチェンジャーの可能性について、研究したいんだよね。俺ね、BL が好きなんだよ。BL が好きなんだけど、自分の思う最高のシチュエーションの BL をちょっと聞いてみたいと思うんだけどさ、一回さ、ここならでさ、声優を雇ってさ、やらせようかと思ったんだけどさ、さすがに R18 の音声作品とかさすがにかわいそうだなって、ひらめいちゃったよね。こう頑張れば素人男の子感ある声を出すことができるってボイチェンでね。だからそれを使えば創作ビールできるんじゃないって思ったの。これってすごくない？天才かもしれないよね。そこに愛はあるんか。抜ければいい。こんにちは。あのさ、夢かわいいね。君は、なんとか高校の子だよね。制服で分かったよ。ちょっと、時間ないかな。本当にすぐ終わるんだけどさ。お願いが、だってさ、ちなみにさ、君は、少女かな。少女だったら嬉しいなと思うんだけど、別に全然ゆるゆるでも全然ガバでも全然おじさん構わないから、ちょっとそこのさ公園行かない？ダメ？なんでよ、ちょっとぐらいいいじゃないかい。だって男の子は妊娠しないんだよ。一回だけだからさ、行けないでよ。気象かな、これだいぶ気象かな。こうしてで、これでこれの動画を再生するべ。あのさ、抜き、はい、君かわいいね。君は少女かな。はカバでも全然なおじさん構わないから、ちょっとそこのさ公園行かない。何言ってるんですか。嫌ですよ。ちょっとぐらい嫌です。いいじゃないか。無理です、やめてください。だって警察呼びますよ。男の子は妊娠しないんだよ。一回だけ、そういう問題じゃなくて、嫌だって。いけないだよ。嫌だ、本当にやめてって感じかな。だってこっから録音したんだよね。男子校でしょ。ちょっとぐらい嫌です。いいじゃないか。無理です。男の子は妊娠しないんだよ。いいじゃん。一回だけ、そういう問題じゃなくて。嫌だって。いけないだよ。キモいなー。嫌だ、本当にやめて。素晴らしいじゃん。迫真だったね、思った以上に。男の子は妊娠しないんだよ。シンプル気色ってウケる。いいね、いいね。こういうのはできるってこと。いやー、いい作品だね、これは。いいね、ボイチェン大成功だったね。こういうことならできるってことか。あ、ちなみになんだけどさ、ここちょっと聞きたくない人はミュートしてもらいたいなって思うんだけど。いや、京子ね、オートの演技が下手なんだよね。ちょっとこれ京子できるかな。ちょっと頑張ってみようかな。